皆さんこんにちは、今日は眞子内親王殿下自由と多様性ということでお話ししようと思います。眞子内親王殿下には自由がないというね言葉をしばしば見かけるんですよね。ただ私はですね、逆に眞子内親王殿下には自由がありすぎると感じているんですよね。だから従って必要なのは自由を減らすことだと思っております。で、現在ですね、多様性という言葉がね持ち上げられているんですよね。多様性は素晴らしいんだってね、多様性を増やせば社会は良くなるんだとね言われるんですよね。本当にそうなのかっていうことですよね。自由と多様性の関係はどうなっているのかも含めて考えてみたいと思います。でですね、まずちょっとね壮大な話をしますけど、地球上には文明の発展の観点から2種類の地域があるんですよね。一つは帝国の地域で、もう一つが、帝国の地域っていうのは帝国が興亡を重ねた地域なんですよね。でもう一つが封建制の地域になります。帝国を作ることができなくて封建制でしゃあないなっていう感じの地域なんですよね。でまずは、帝国の地域どんなところかっていうとね、帝国っちゅうぐらいだから広大な地域をね支配下に置いてるんですよね。で広大な地域をね統治するでっちゅうことなんで、きめ細かい支配ができないんですね。ここはこうだから、ここはこうだからっていうね、この実情に合ったところはねなかなかしにくいんですよね。同じ帝国だからなんですよね。だから支配が荒っぽくて雑になるんですね。一律決めてね、これでいくわボーンっていうね、それお前ら従えみたいな感じになるんですね。でその人々としてての心はね、人心は離れていくんですよね。忠誠心は育たないんですよね。というわけで支配者と非支配者、人民ですかね、民衆の心の距離がね大きいんですよね。でこの雑な統治だと社会をね、組織化するっていうのもできないんですよね。つまり組織化っていうのは非支配者同士を結びつけることができないんですよね。つまり非支配者同士もバラバラになるんですよね。バラバラを美しく言うと多様性が大きいってことになるんですよね。で多様性が大きい、つまり好き勝手みたいになるんですよね。これは要はアナーキーな、つまり無政府的で無秩序な民衆がいるっていうことになるんですよね。帝国の地域ですよね。ということはだからバラバラっていうことは文化的な価値観が共有されていないっていうことになるんで、だから自由に任せるともうね、好き勝手にやってね、みんな好き勝手にやって、それはもう喧嘩になりますよね。だから万人の万人に対する闘争が出現するんですよね。みんな喧嘩してますっていうね、もうみんな怪我してますみたいなね、そんな形に殺し合いとかもあるかもしれません。だからこういう無秩序状態にね、アナーキー状態に陥ってしまう。それを避けるにはどうするかというと、そういうね、なんていうか、やんちゃなっていうかね、気まぐれな民衆を支配するためには、強大な権力が必要になるんですよね。つまり、抑圧的、専制的な権力が出現するということになります。つまり、自由が認められない社会になってしまうということになるんですね。大体、中国大陸とかね、ロシアとかがね、こういう地域なんですね。最近話題になったアフガニスタンなんかもね、帝国が興亡した地域になります。で、次はですね、封建制の地域。封建制の方は、封筒の封ですよね。この封という字に土と書いて、封土、領土をね、統治者が領主に与えるみたいなね、そういう制度ですよね。で封建制の国はですね、国自体が帝国に比べてコンパクトなんですよね。でさっき帝国の場合は広大だって言ったんですけど、広大だけにも内部にね全てが揃ってるんですよね。よそから持ってくる必要ないし、
もう全部ねうちの中で作れるっていうことで、もう他国とねなんかね競争しようとかね張り合うとかいうねもう、気分はね全く起こらないんですね。もう全部足りてますっていうことでね、まあ、他国が必要でもないし競争する必要もないっていうことになるんですね。ところがまあ封建制の国、まあコンパクトだから、やっぱり、ね、自給自足ができないんですよね。だからまあ他国とつながる必要がある。でまあ、他国とつながって弱いとねかなりね不利な条件を押し付けられたりするから、まあね不利になるまいとね、まあ、競争するっていうことになるんですよね。でまあその競争の過程で、だからもう社会がそのねを合理化して組織化しないと、なんか不合理でバラバラにやってたらそのまあ負けて競争に負けてしまうんですよね。だからまあ一生懸命ね、まあ、組織化して合理化しようっていうね、まあそういう風に努力するんですよね。でそのまあコンパクトな国内でそのね家臣はまあねトップから報道を与えられるんですよね。でまあその報道っていうのはまあよりコンパクトになるんですよね。でまあその領主同士のまあねちょっとまあ競争意識っていうのもあるので、まあ、領土内に目を向けて、まあね、その報道の中をまあ、ね、組織化して合理化しようとするんですよね。まあ、サイズが、ね、小さいから、ね、これができるんですよね。あ、これここは、ね、こういうふうにしたらいいなっていうのが、ね、まあ、見えるからということになります。ということで、まあ、きめの細かい支配ができるんですよね。だからそのまあ、支配者と非支配者の間の距離が小さいし、でまあ非支配者同士もまあ緊密に組織化されているっていうね、まあ、そういう社会になっていったんですよね。でその結果相互に了解している事項が増えるんですよね。 あれはあれやなっていうね、これはこれやなっていう感じでね、もう了解事項が増えていったんですよね。まあ、これは文化的に共有する部分が大きくなるっていうことをまあ意味します。でまあ、そんな状況社会だと、まあね、各人の自由に任せてもね不都合が少ないんですよね。なんか突飛なことをしてねっていうねもう大混乱になったりするっていうことはね、まああんまりないっていうかね、まあ任せときゃいいわみたいになるということは、まあ権力もねそんなね押さえつけたりね殴ったりするね、鞭で打ったりする必要はねまあないんですよね。だからもう権力は強大である必要はなくて、まあね方向付けだけでいいみたいなね、まあソフトな権力にの社会になるんですよね。ということはまあ多元的で自由が認められる社会がまあ出現するということになります。だからまあこの封建制の地域では、まあ、封建制の後、まあ、絶対主義またはまあそれに類似する体制を経て、まあ、そういう歴史的な経緯の土台の上に、まあ、多元的な自由な社会が出現したというね、まあ、これがまあね地球上のね2つの地域という大まかな話になります。いや日本はどうなのっていうと、まあ、日本はね封建制のね時代が長かったんですよね。その結果、まあ、社会が集約的、まあね、緊密に組織化されて文化的に共有している部分が大きいということになります。だからまあこの、封建制の時代からの社会的文化的な遺産が、まあ、自由な社会の基盤になっているということになるんですよね。まあ、そのような、まあ、自由な社会において、まあね、構成員の内面もそのねさっき言ったアナーキーな人たちとはね違うんですよね。どんな風かっていうと、まあね、まあその封建制の時代からね、まあ組織化され、まあ文化的にね共有する部分がね大きかったんですよね。で、まあしかもまあ近代以降ですね、まあ明治時代以降の近代国家になってから、まあね共通の標準語による教育がされたり、まあね、あとはナショナリズムに基づいて、まあ物語とかね世界観を共有したということで。文化的同質性がより高まったんですよね。で、まあ、こういう、まあ、その教育とか、まあね、そういう、まあ、国家的干渉とか、まあ、強制によって均質な社会が、まあ、出来上がったということになります。まあ、そういう社会の構成員というのは、まあ、内面に社会的秩序感と自己規律の精神を有しているんですよね。まあ、その社会的秩序感というのは、まあ、こういうものが社会秩序である、こういうものがいいものであるっていうね、まあそういう感覚なんですね。で、まあそういう社会秩序を尊重し、まあね、自己をそれに一致させようという、まあ自己規律とか自己抑制の精神があるんですよね。で、まあそういう精神を持ってるから、まあ他者を尊重して、自己の欲望を抑える、まあ能力が備わっているということになります。
でこの、まあ、眞子内親王殿下の場合はどんな風になってるかというと、まあ、眞子内親王殿下が、まあ、引き起こされてる事態ですよね。まあ、眞子内親王殿下は、まあ、小諸家氏と結婚するってね、まあ、おっしゃってるんですよね。でまあ、その国民の方は、まあ、小諸家氏とのご結婚はいけませんと言ってる、まあ、そのまあ平行線ですよね、まあ、水と油みたいになってるんですよね。だから、まあ、眞子内親王殿下と国民の、まあまあ、願望が、まあ、正反対になってるんですよね。だから、まあ、お互いに否定し合っている、まあオーバーに言えば闘争しているということになります。でまあ、もちろんね、もう相互不信の状態ですよね。だから相互不信の状況で、まあ、逃走しているという、まあ、ことになる。なぜこうなったかというと、それは眞子内親王殿下の内面に社会的秩序感覚と自己規律の精神が欠如しているからだと思います。そのまあもしね、社会的秩序感覚が内面にあれば、まあ、暴力団はいけないとかね、まあ、いじめはいけないとかね、不正はいけないという感覚を持ってるはずなんですね。でそういう感覚を持っていたら、まあ、そういうね、報道の情報が出たらね、まあ、確認して説明することが必要やなというふうに、まあ、判断するはずなんですね。ただそういう感覚がないから、まあ、疑惑が出ても放置しているっていうことになると思うんですよね。まあ、まさに社会的秩序感覚が、まあ、欠如しているのが、まあ、現れているのじゃないかなと思います。でまあ、このね、まあ、社会的秩序感覚がないから、まあね、同時に、まあ、それに基づく自己抑制、まあ、自己規律の精神も、まあ、欠如しているように見えます。でまあ、そのまあこういうね、まあ、自由な社会の構成員になる前提となるね、教育が、まあ、不十分だったのではないかなと思います。でまあ、この、まあ、抑制が欠如しているのを言い換えると、まあね、最初に言ったように、まあ、自由がありすぎる、自由が、ね、過剰になっているということになると思うんですよね。で、まあ、この、まあ、過剰な自由っていうのは、まあ、自由と言いながらも、まあ、放縦、まあ、気ままですよね。だから、まあ、自由を履き違えているということになる、と思うんですね。まあ、もし社会にそういう人ばかりになれば、ね、もう社会は摩擦紛争だらけになるんですよね。なってしまうっていうことになるんですよね。で、まあ、人間はですね、まあ、成長過程でもね、いろんな人とね、出会うんですよね。で、いろんなものの見方がね、あることを知るんですよね。で、まあ、そのいろんな人の数が増えていけば、まあ、その過程で、まあね、その、なんていうかね、その、まあ、極端な人もいるけど、まあ、そのね、極端な人の反対の極端な人もいるし、まあ、その間ぐらいかなみたいな感じになって、その ものの見方のね、まあ、極端さがね、中和されてね、大体まあそのなんていうか、まあ良さげなところに、まあ、修練していくんですよね。でまあその結果、その公平なものの見方がどんなものかっていうのを、まあ、知って、でまあその内面化するんですよね。その公平なものの見方をする、まあ、公平無視な見物人っていうのを心の中にね、まあ、できるんですよね。でまあその何かを判断するとかね、まあ、行動するときは、その公平無視な見物人はどう思うかなみたいなことを考えて、まあ、行動するっていうことになります。でまあ、今ね、まあ、眞子内親王殿下のご結婚問題に対して、まあ、国民のね、声がね、まあ、大きくね、いろいろ出てるんですよね。その国民の大勢の声は、まさにこの公平無視な見物人の声だと思うんですよね。でまあ、その声の大部分は、公平な立場から公正な判断をして、まあね、批判なりね、疑問を投げかけたりしていると思います。でまあ、このね、声とあまりにもね、眞子内親王殿下の、まあご行動がずれているのは、眞子内親王殿下の内面に公平無視な見物人が、まあ、いないんだろうなということを思うんですよね。でまあそういうのがいないから、まあ、ただひたすら、まあ、自分の欲望の声と、まあね、それを、まあ、ただね、肯定する、まあ、妹の、まあ、眞子内親王殿下の声しか聞かないみたいな、ね、状態になっていらっしゃるんだと思います。でまあ、その、まあ眞子内親王殿下の、まあ、育たれた、まあ、教育ですよね。まあ、眞子内親王殿下によると、その秋篠宮殿下はよく怒る親で、まあ、導火線が短いっていうね、まあ、そういうらしいんですよね。まあ、これは、まあ、幼年期の、まあ、厳しすぎる教育があったっていうかね、まあ、教育が抑圧的だったと思うんですよね。まあ、その結果どうなるかっていうと、もう眞子内親王殿下の内面にもう反抗心がね、
僕は、まあ、大きくね育ったっていうことになると思うんですよね。じゃあそうなると何かもう何か言われたらね、まあ、反発するっていうね、何なのみたいな、ね、感じになる、跳ねのけるっていう感じになって、まあ、その後ね干渉しようとすると、まあ、激しい反発をね受けるから、まあ、その後のね教育にね支障が出たんだと思うんですよね。だからまあ教育できないみたいなねもう無理みたいなねなったんだろうと思うんですよね。だからまあ、教育がまあ幼年期あたりで止まっているんじゃないかなと思うんですよね。まあ、その結果、まあ、人格形成のまあ、ねまあ、基盤になるまあ成長期っていうかね、まあ少女期っていうんですかね、少年期みたいなあたりで、まあ、適切な干渉ができなかったんじゃないかなと思うんですね。まあ、自由を抑制して一定の枠付けをすることができなかった、まあ、その結果、まあ、自由を履き違え、まあね、放縦を過とする人格になられたんじゃないかなと思うんですよね。で、まあ、そのまあね、その枠付けがないから、まあ、制約はね全て悪だっていうね、だからもう自由をどこまでも追求することが、思考の価値となったんでね、もうなんかね報道でね信念を貫こう方とかね、まあそういう出て、まあそういうまあいいように言うと、まあそうなるんですけどね、まあ自由をどこまでも追求するっていうね、もうそれが最高っていうね、まあ感じになったっていうことは、まあ自由を絶対視し、まあ限界を認めないっていうね、まあそういうお考えだと思うんですよね。でまあ、そういう生き方でもまあね、この現実世界でまあ生きていくので、まあね諸条件っていうかね、まあ、具体的ないろんなね、まあ、現実にぶち当たるし、まあ、障害にもぶち当たるっていうことなんですよね。でまあまあね、反対の声みたいなね、まあ、そういうのにもぶち当たる、まあ、そういうものはね思考の価値だから、まあ自由をどこまでも追求するという絶対正義に反するとんでもない悪だっていうね、まあ、認識するっていうことになると思うんですよね。でまあ、その一切の制約を受け付けないっていうことは、もうあらゆる社会的仕組みを拒絶するっていうことになると思うんですよね。まあそうなりますよね。でそのだからその社会的仕組みの中にある、まあ、人間相互の関係を調整する仕組みもまあね一切認めないみたいなことになるんですよね。ということは、まあ社会的仕組みに頼れない結果、まあむき出しの暴力にね頼ることになると思います。でまあ、その社会の仕組み上不正とされていることにをすることにも抵抗がないと思うんですよね。なぜなら社会の仕組みっていうのは制約であり、その制約なんて、を取っ払うことこそが、まあね、自由である正義であると思われてるからだと思うんですよね。だからまあ不正だとかね、なんか指摘があっても何とも思わないというかね、まあ、無視みたいな、ね、感じになると思うんですよね。まあ、こうなったらまあ困るということで、まあ例えばモンテスキューは美徳にも限度を設けることをまあ説いたんですよね。まあ、美徳って言ったらね、まあ、長所とかね、まあ、美点とかね、まあ、長所はねもうどこまでもどこまでも伸ばせばいい、大ければ大きいほどいいっていう、まあ、思いそうなんですけど、まあ、美徳でさえその、まあ、やりすぎると悪くなるっていうね、まあ、そういう考え方があると思うんですよね。でまあまあ、モンテスキューはね、まあ、フランスの方ですね。で、まあ、まあ、近くでは、その、古代中国でも、中庸の価値っていうね、まあ、中庸、中ぐらいが、まあ、縁やっていう感じですよね。だから、まあ、これも、まあ、やりすぎは良くないよっていう、いいことでもやりすぎたら悪くなるということですね。で、まあ、もちろん日本にも、まあ、そういう価値観がね、古くからあるんですよね。過ぎたるは及ばざるがごとし。まあ、ちょうどいい具合の、その、やりすぎと、それからちょうどいい具合に、まあ、至らなかった場合は、やりすぎはもう至らなかったのと同じぐらいやでっていうね、まあそういう考え方なんですよね。で、これを一歩進めて、及ばざるは過ぎたるより勝れり、だからまあちょうどいいぐらいよりやりすぎと、まあ、それに至らない程度があったら、もうやりすぎよりは至らない程度がいいっていう、まあやりすぎに対してより一段踏み込んで、まあ、やりすぎは良くないよっていう、まあ、考え方なんですね。まあ、この及ばざるは過ぎたるより勝れりっていうのは、まあ徳川家康の遺訓、だから亡くなった時に、まあ、これを守れよみたいなね、まあ、精神的な、まあ、なんていうかね、まあ、言い残した言葉の中の一節なんですね。ということは、まあ、江戸時代の初めですよね、の頃には、まあね、過ぎたることと及ばざることの関係についての、まあ、経験的な知恵がもうねかなり社会で共有されていたと思うんですよね。
まあ、このね、まあ、自由はまあ、ね、美徳であるというのはまあもちろんなんですよね。まあ、みんながねその、まあ、やりたいようにやることで、まあね、社会が生き生きとするというのは、まあもちろんその通りなんですね。で、まあ、自由は尊いっていうね、まあ、ここではまあ終わってしまうんですよね。正確には自由は尊い、しかしまあ限度があるでなければならないと思います。だからまあ社会秩序の幅の範囲内で自由に生きるっていうのが尊いんだと思うんですね。その幅を外れた自由、つまり過剰な自由は、無秩序になる、まあ、わがままや自分勝手になってしまうと思うんですよね。ただまあ眞子内親王殿下はもうじきね30歳になられるっていうことで、まあ今からもうね、なんかね外部からの働きかけによってまあね、まあ軌道修正することはまあ極めて困難かなと思います。でですね、まあ今は多様性がねすごくね称賛されているんですよね。でまあ多様性、ただですね、そのもうね、多様性が大きければ多いほどね、世の中良くなるんだって言われるんですけど、多様性は自由の前提となっている文化的な同質性を掘り崩していくんですよね。でまあその、まあ、各自がね多様性がええんやなっていう、もう自分の価値観を絶対し、まあ、それをね尊重することを求めるとどうなるかっていうと、まあ、民衆が大衆マスになるんですよね。まあその散らばる砂散砂っていうね、まあその散らばる砂みたいにね、もうまあそのなんていうかね、サラサラと指の間からこぼれるようなね、まあ取り留めもない存在になってしまう。そのバラバラな大衆を統治するためには専制的で抑圧的な体制が出現するということになります。だからまあその多様性をね強調する論者のまあ狙いは何かというと、日本人が長い年月をかけて築いてきた自由な社会の基盤をね崩して、日本人を帝国の地域の民衆のようなアナーキーな無秩序な国民に変貌させて、まあ、その上で、自分たちが目指す全体主義的専制体制、まあ、つまり共産主義体制を出現させようとしているんじゃないかなと、まあ、私は思っております。で、まあ、私はですね、この多様性の時代はね終わったと思っております。もうすでにね多様性は過剰になっていると思います。で、まあ、自由をね崩していると思うんですよね。もう自由を崩して減らしてしまっていると思うんですよね。だからもうじゃあその次の時代は何かというと、共有の時代だと思っております。構成員の間で共有できるものを増やしていく。そうするとまあね相手の行動をね予測できるようになるんですよね。そうなるとまあね相互の間にまあね信頼がね、まあ、復活してくるっていうことになる。で、まあ、この信頼の復活して、まあね共有できるものを増やすっていうことが、自由の基盤を再構築することになると思っております。それがまあ今の時代、次の時代のまあ要請であり課題であると思っております。まあね、ちょっとね、まあ、最後にまあ、こんな図をね描いてみたんですけどね、まあ、その最近の多様性が素晴らしい注意とは、この多様性が増えるほど自由も増えていくんやっていうね、まあ、そういう考えだと思うんですよね。ただこれ、まあ、多様性がねゼロだとね、まあ、自由は少ないんですよね。で、まあ、多様性が増えるに従って自由は増えていくんですけど、あまりに多様性が増えすぎると自由は減っていってしまうということになると思うんですよね。で、まあ、多様性がゼロだと、まあ、抑圧性的な社会になって、まあ、暴力がね、大きいと思うんですよね。で、その多様性が増えるほどにその暴力は減っていくんですね。まあゼロにはならないんですけどね。ところが、まあある程度以上多様性が増えるとも、まあ社会がねだんだん万人の万人に対する闘争みたいな形になって、まあ暴力、まあ不正、抑圧が、今度はねどうって増えていくっていうね、まあ私の、まあさっきねちょっと思いついて書いたんですけど、まあ私の今のイメージはこんな感じになります。というわけで、ご視聴ありがとうございました。